僕の言うことは鼻からムシムシバカ痛むから足が優しい息抜き行き場をなくしたやつならばいいかはがばぶちあなたなどもちっきりかかってきっとこれ勝ち焦ったいしもし不死身になりたい時期なのはだし気になるこれ何でもできる気がしてたこの感じ今覚えばバカバカしくなり忘れたし離れたし散々軸で混ざる心の拍子あっち切って張って眺めていただったらだっただっただ君かいになっちゃうくらいも離れられないくらい中毒性かも大体毎回そうやって繰り返してるんだろう知らぬ間にくっついて知らぬ間に離れて